視線が交錯する、しっかりされてるなと思いました。この成長がこのリング上、ラリーンローからもう一発、三発目はミドルキック、リューシーベイ、リューシーベイは下がってるんじゃないですよ、はい、下が下が下がらされてる、下がらせているかな、ミドルキックも強い、バーバルスポーツが見えたところ右ストレート、ガードが空だ、本日チャレンジャーどう立ち上げられるか、心からへし折るかという先方のカナです。大輝さんすごいですね、カナですね、しかも落ち着いてますよね、精度の高さ、右フックの荒々しさ、でもやっぱりリュウ・シーベイ選手は返せないですよね、そうですね、はい、ああ棒立ちになったか、これちょっと危険な状態か、カナあとは倒しきりたい、完全に引いてる相手を倒すな、ワンのミドルキックだ、一発目からでした、最初の一撃、はい、結構タフな相手に見えたんですけど、はい、倒しきりましたね、どうですかな、最初でもクラッシュにおいては、ね、これだけの KO 率っていうのはキムチさん、はい、もうカナ選手には何度もお話ここまで伺って取材も敢行しているわけなんですけれどもね、はい、今回に蹴りの距離はキム・タウンセンド、中村さんどう崩すか、もうカナが前に出てきましたね、そうですね、タウンセンドもそうで、そこからムエタイ、そしてプロで五冠王、あのもともとこの辺はやっぱり日本人選手ないものはあるだろうなっていう気がします。おお、取った、カナダウン、今の攻撃は右ストレートパンチ、ちょっと出されちゃいましたね、動きの中でカナ回って前にというところで右ストレート、押しにくい、捉えにくい相手ですよね、ああボディ打ち引かせているのか、逆転の展開を期待してます、はい、パンチ強い、ボディ打ちはスルスル顔面に、さらに集中、ガードは下げない、そして追いかけた、ちょっと半身の体勢にまでなってしまう、ダウンセンド、チャンスだ、走るように逃げる、捉えきりたいですね、逃がさない逃がさないかな、ヨネタウンセンドは、ちょっともうちょっとで気持ちが折れるんじゃないかなっていうぐらい、気持ちから心からへし折っていきたいカナの攻撃、あれも右バディ、矢崎さんいいですね、そうですね、すごくいい攻めができた、左ハイも忘れない、いやここは倒し切りたいですね、倒したい、ボディですね、ボディですね、ダウンのようになってしまいます、タウンセンド、あれ倒したい、左フック、さあ続行です、右ハイから、いい狙いでしたね、から耐えるタウンセント、タウンセントもなんとか回る、カナここで全力でパンチ拳、さあ詰められた、一発ドロー、1対0、これカナ選手の心が掴んだ、これで延長戦に突入いたします。さあ石川さん、作戦自体はカナどう見ますか、でもお互い変わらないと思います、3ラウンド目と変わらないと思います、あとはあのパンチを注意しながら、そうですね、あここも左から下からボディへ、やはり嫌がっている、嫌がっている、蹴りでなんとか距離を取りたい、タウンソーです、右ハイ、さらにもう一発、アウンセントも左ミドル、バックドロー、左ミドル、カナが放ってくる一発一発、闘志を込めて、そして試合終了です、先鋭の判定でカナが初防衛に成功、いや思った以上の難しい敵でした、ムエタイベースのキム・タウンセンド。